ちゃんちょっとのいとってね。ラカン。よいしょ。頑張る。よいしょ。あ、シートがローリングシート掴んで。ワーオンじゃない。わーん。あ、ソファーの中入ってしまう。入った。頑張り。行こう。はいはい。はいはい。出てきた。出てきた。出てきた。はいはい。大丈夫。行こう。はい、出たいで。よいしょ。諦めたね。はい、捕まえた。はいはい。よいしょよいしょ。はいはい。一個一個諦めてくれた。なんか遊びよるやけど二人。ケージが二人で遊び。敷地何入っとんよ。ちょっと敷地。何入っとんよ。中は大変なんやけ。ごめんね。はいはいピットイン。すごいよ。みんな集まっとるよ。みんな心配してくれたよね。よっしゃー。偉いね。大丈夫よ。体重 3.2 ですね。ピンクの目薬は毎日は入れてないですよね。今はそうですね。はい。1週間ぐらい入れてもらったら、だいぶ落ち着くと思うんで、治らなかったら、黄色のやつ、はい、黄色のやつ取り来てもらったら用意するんで、特にこっち側悪いんですよ。こっち側は割と綺麗なんですけど、この汚れ方で、で口の中ね、はい、これで、この子ちょっと歯石が結構早いみたいなんで、歯肉炎と歯石ね、ここ、おおすごい。こういう歯磨きペーストっていうのがあるんですけど、こうもう歯にこうすり込んでもらう。もちろん歯磨きしてもいいんですけど、なかなか無理だと思うんで、ちょっと年齢的に早いのでなんか対策しといた方がいいと思いますので。臭いんですよ。臭いです。それも臭いってことは細菌が多いってことです。はい。おかえりだけさん。トイレに隠れてしまった。心配して入ってきた。ルカシャン飲み薬をいただきました。また嫌われてしまいそうで悲しいです。奥歯にこうやって塗り込んであげる。偉いね。奥歯にこうやって塗り込んであげる。赤ちゃんは割とシンプルね。
もちっちゃいの、ちょっと待ってな。アクアデントフレッシュを5ミリ。おお、すごすごい水分になってる。い。おうい。ー、ワクワク。お惣菜のとんかつも買ってきました。おはよう。目やにいっぱい出とるね。ちょっと頑張ろう。あ、偉いね。どういったかね。なかったね。